あ、もう始まってますね。始まってます。はい、トンチャシルバン、お、ダブトンハット統一、なんちゃがチマサゴもすでにウィシャンテン、トン、シャーチャ、オギさん、お、トンもちもち。で、ペーチャに、日本から、助っ人、日本人、村田さんです。村田さんって方ですか？はい。あ、はい。し。おっと、本日へ向かった。来ちゃいます。とりあえず両面に戻りました。取りましたね。パスが残った。村田さんのパスが危ない。ドン。よし。オッケー。あ、ダブトンじゃないんだ。なんちゃか。うちが出親だったんですね。はい。オッケー。ん。2曲。あのシルバンはあんまり良くない。それこそ染めに行くか。微妙なんちゃ後藤さんがまた悪くないのか。おお、小木さんは小木さんもちょっと微妙か。村田さん行きたいですね。ドラが3ピン、まだ1人しか持ってない。両面ができて役牌が先はく出たけど重なった。ワンマンを払いに行きました。お、こちらも重なった。パーツの整理から行きましたね。うん、頭ができた。うん、次も頭にした。お、簡単に入って、
で良くなった。おっと、おお。おっとっと、いいぞいいぞ。ウピンパーマンウッパーピンローキーソー。おっと、テンパイ。おっと、来ました。リーチで急走が1枚のローソーが3枚いるか。さあ、村田さん、苦しい。どうする？ジャンピン。ここも形がいいから、ちょっと。期待が。うん、なんか村田さんが。苦しいね。苦しい。ドラが出た。Cするか？ないか。迷ってる。結果やめた。ヤンパーマンが引けない。減ってないですね。ないか。はい。相撲。相撲。高い。裏側なし。乗らない。1000、2000。静かな立ち上がりですね。本三曲。親が、お父さん。いいですね。数層さえ引いちゃえば。なんちゃ、小木さん。うん。お、シャーチャは、自家製の、おお、関数そこ引いた。早そう。おお、こっちもカンチーマン引いた。カンチーマン。うん。お、リャンゾーヘッド。こっちもシャーポンからいけそう。うん、リャンメン入った。リーチまだか。これでいいシャンテンか。はい。ポンポンポン。どうしよう。パート選択ですね。A を取る。リーチ。お。お。自ら引いた。そっちの下。おちびん。お、どうした後藤さん。行かないのか。あれ。シャアが一枚か。一打目に切られてる。一枚ずつですね。一枚ずつ。どうする？リャンマン。うん、裏が来た。3万切るか。3万は切れるね。お、やっぱ来た。3万は現物だぞ。あ、なるほど。もう一個ローマン持ってくるつもりなの？おっと、テンパイ。サブローマン、テンパイ。イペイコ？で、あ、いいっすね。ウーマン、いけるか？いけるのか？安全に数万切りますか？迷ってる。お、行った。あー、貫禄ピン引いた。
先輩、ギャンウーソー、ギャンズ1枚のウーソーも、ウーソーゼロか。サブロッソ？サブロッソか。あ、危ない。サブロッソはいる。三蔵が1枚と、お、ロウソーが。うわ、やばい。いい。うわぁ、関数1枚。困った。関数素らしい。10番押すね。おお、おお、おお、甲斐があった。千二千。リーボーがいっぱい。美味しいですね。村田さん、しごろ。村田さんのが一番いいんですよ。うん。うん、ほい、タイヤを、お、こっちはチートイか。お、どうする？スーピンがあんこ、甘露ピンと一数万。お、ローピンの方来た。おお。一数万引け。ああ、ダメか。数万。お、チーピン。わ、両面がいらない。ローマン、いつがウーピンか。お、自分で引いた。サブローマン、テンパイ。あ、3万、これは抱えるか。あ、でもローマンでね。ドン。うい。しょうがない。どんまいどんまい。うん。今度はドラがローソーで、シルバンが赤入れ、ドラドラ。お、村田さんもまたいいっすね。両面ができて、うん、ほい、お、
上にダブトン重なった。ポンポンか。ポン。ほい。どうする？とりあえず今両面になったが、はい、前進。お、天杯、ペン三品。ちちほい、とりあえずチュンか。うん、やめはけ、なんなん。危ない。頭にできるか。いや、とりあえずペイ。おお、使ったってことは3ピンがあと1枚。お、3ピン出ちゃうか。かわすねえ。頭が増える。ボン。お。いい。タイヤのイーシャンテン。ほい。うまそう。あ、嘘。ドン。ドラドラ。サンキュー。四二。なかなか今日はあれですね、最後まで分からなくなる場合が多いですね。おっと、親の村田さん、また悪くない。ドラが飛んで、後藤さんに飛んといつ。広がる、広がる。おっと、ポン。お、しない。あ、ナンバーか。そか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 。おしない。できない。ポンしてもいいような気しますけど、ね、ポンして染めですか。いや、うん、まあ、染めっていうか、この三連敗にどれか重なればいいかなぐらい。うん、多分、ね、いい。おお、あ、テンパってたのか。333456789サブローソサブローソだいぶ山にいる。山6ですね。うん、発が重なったけど動きにくい。カンカン、三蔵がドラになる。三蔵積もられたら赤う。どうする。お、ここに来た。苦しい。ツモ、ツモ、高いやつ、いい、ツモ、一個、三蔵ツモ、一個、強い、これでオヤマンスか。今度はシルバンがダブナントイツのドライコ。めちゃめちゃ速そうですね。うん。宮田さんもチュンがアンコってて、お、ドラが使い切れる。お、6万。
後藤さん、おっと、染めるか急走かヤンゾーから。ポン。ピンポン。ポン。シャーとチューンが両方。ポン。逆配なんでダブナン。おっと。赤い。嘘。お、シャー来た。嘘どうする？一巡ホールドしたけどシャアがもったいないやっぱこれ使って上がれないよな、うん、切っちゃえみたいなそんな感じですねでチューンが村田さんのあんこだからうん一応広がったかお、ヘッド落としたえお、トイトイかトイトイいけますかイソをポンするかどうか気になるところですね。ポンカン。カン。やった。リンちゃん、リンちゃん狙った。するか。ポン。あーした。カン、あ、しないかこれで9万パーマント切れば両面両面ですね。お、入ったけど、おお、ドラドラ、ドラドラで使う。イーチ、お、入った。パーピン対サブローマン。3万ここに来た。わあ、音こまい大人あ、これはあれか、ウーピン、ウーピン強気に行ってパーピンをそれしかない。お、弱気な方を選んだ。おっと、これでテンパイ嘘切るか、嘘切ったダブナンドラドラは一応ありますね。これはなんかウーピンと真珠っぽいな。パピン切れる。お、ローピンがついていける。なかなかサブローマンが1、2、3、4、5、6、2枚か2枚しかないです。あ、チーマン連ピン完するか。シマン行くでしょう、連ピン行くでしょう、行きそう。お、いか、大人になった。村田さんが地味にちょっとチートにテンパりそうだった。あー、押しとけばまあしょうがないですね。うん、曲ほい、なん、2曲、日本馬リボー1本。うーん、一番ちょっと苦しい。ちょっと後藤さんがチュンアンコリャンメン、リャンメン、うん、チュンドラ、チュンドラですか。 おっと、うん、相手よしですね。もう村田さんに先越されそうだな。村田さん、あんこ2つのメンツ1個強い。
浮き牌も強い浮き牌。おっとーしなん盤石。白ですか。これポンしないまでありますね。でもリーチ打つよりポンした方がいいかな。どうなんだろう。あっとこれ天牌どうする。天牌リーチしんせず何を何ポンしてリャンマン組とか。うん。お短期の方を選んだ。ファンリャンゾ入って。シルマこのチュンが切りにくいですね。後藤さん追いつけるか。ヤンシャンテン。うわ、積もってた。どうする？キューピン？3万、あ、これで形が良くなった。数万、3万。おっと、ここで出た。おドン。ドン。シェンテン。いや、後藤さんとシルバンが苦しいですね。あ、何、3局。お間に合ってない感じが。また何が。お、シバン自ら引く。シバンちょっと点数が欲しい。2着まで。ん？ 5300 点。お、後藤さんもいい。お、残った。お、重ねた。やめ入った。いいよ。これでイスソリャンゾーリャンウーピンリャンマンイシャンテン。お、リャンメンできた。あ、親の後藤さんはサクッと引いてリーチ打ちたいですね。これは大丈夫。リャンマン切るか。さあ、こっちはどうする。初は動かずで、あ、これで天敗だ。どうする、リャンゾ切ってリーチか。シーソー切ってリーチ。ヤンウピン。では、大丈夫だな。ワン。お、強気。おお。三品臭い。村さんどうする？九品連打か。数万。さあ、どうしましょう。ドラが出た。みんな切れる。おっと、ここにウーピン来た。ウーピン持ってきた。そうか、シルバンは3ピン引かないとまずいですね。しかし、ウーピンがもうなんか1枚ぐらいしかいないんで。まあ、難しい。どうする？小木さんどうする？あ、キャンピングが。ここはもうやめてるんで。やめらんないんじゃないですか。お、三ピン引いた、強い。なんと、ウーソー。村田さんのなんが出そう。入って、どうする。ドーピン、すぐまでいける。
やめてるやめてるんだよね。ローマンが切れて、あと何やる？ローマンもいけるっちゃいけるか。あと1枚か。ウーピンも、ウーピンはもうない。ロマン。山も OK。あー、掴んだ。ドン。ウラズゼロ、OK。2球。この熾烈な争いがぶつかりますね。ベンサンピンからいいっすね。やっぱりチーム戦だから村田さんも行けないよ。手がたくて。手がたくて。でも小木さんも一回ドンと行きたいとこですね。お、パンサンゾ入った。なんか見ちゃいますね。さてと、どうしようか。一品切って。そうするとどうなんだこれ。2、4、5、6、7。換算像、カンパス層か。3万、数万。一応テンパイリーチするかせず感動マンとりあえずテンパイ感動マン山さんなんですもんね。あ、これで山にか。おっ一応テンパイ、どうする？お、テンパイ取らず。そのテンパイ継続中。後藤さんもローマンが欲しい。シルバンはチートイ？サイドテンパイ。イーチ！お、シャンポか。お、カングマン。ハングーマンを選びました。おっと、チートイーシャンテン。切れるか。初。めちゃめに打ちたくない。やめそう。パーマン抜いた。入ったけど、ロー、お、シルバンが。おはくないのか。うー、テンパった。どうする？嘘。パソ待ち。マンは自分で切ってる、大丈夫。3個コトさんもやめたか。カウマン、ところでカウマンはあと1枚、あ、カウマンだけいるの。
リーチ。これでリーチか。ドラマチックチートイ。やっぱいなかった。これで背景ずらすのも込みで、ポン。あ、ハンドマン引いた。不満を取っていった。最後。えい、流局。さあ、またリーチ棒2本か。これで何ボーラス。おお。小木さん、ペン3ピンから引いて、赤い G、ドラチカと、おっと、村田さん、特急券のダブナントイツ。シルバンも、とりあえず、1000点上がれば、リーボを入れて、4着回避はある。でも、ドラドラですね。シルバン、ドラドラだと、積もったら積もったら逆ですよね。ね、2着までありますか。うん、お父さんがちょっと苦しいか。なんか親が上がりそう。あ、村田さん、カンパンマン入った。何がなくても、スチャソ引いたらリーチ。おっ、盤石。おっ、赤馬。おっ、角重なって。ウーマンか？どうする？おっと、リャンピンを。おっと、サマンがあんこで。なん、ポン。ポン。キューピン。あ、そっか、三蔵か。ポン。お、あれ大丈夫か、あれこれ、お父さん大丈夫か。なんだそれは。ポンポン。うん。ウーマンで、カンパーピン、テンパイだが、パーピンが2枚出てるけど、テンパイ。うん。トンもポンしない。通称積まられて終わりそうです。あー、パーピン掴んだ。あ、よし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 。2球。でかいな。おっと、これはリボー入って5。これはいいぞ。あと、何上がってもいい。あ、でもあれか、上がりやめがないから。まあ、今のは仕方ないね。出所最高。出所最高。今度は目立たないときついか。お父さんが白が重なって。さあ、どっち選ぶ？イーソーサンゾじゃないですか。うん。ああ、熱い戦いだったな、これ。ああ、戻ってきた。何も多くは語らない。これ、誰目線ですか、これ。これはシルバー目線ですね。シルバー目線か。で、あ、オーラスの？オーラス。3本もらすね。はいはいはい、はい。両面が増えて、さあどうするシルバー、チーピン。これちょっとみんな僕の手見ててね。タイヤを肉くか、白を残して、チャッソを切った。いや、もうね、この時点で僕ね、結構決めてたんですよね。Oh, man, 3色。You had a good hand.
So, yeah, Sylvan, watch my hand, okay? Yeah, I'm looking at it. I'm looking at it. 村田さんがドラドラ。ええ、ちょっと人様の前だったので、ものすごくお上品に打ってみました。だいぶナイス守りだったと思います。ええ、ひたすら受け続けました、ナンバーは。危なかったです。あっ、パンパンピー。すごい球入ったな。おっ、数万。そう、これでね。いや、でもここで泣いてもしょうがない。おっ。おん。あ、差し込み。あ、もちもちの白が出てたもんね。うん、そう、でも結果的にね、この白を白待ちにしなくてよかったなってこの時点で思ってるんですよ。ですよね。ですよね。うん、で、まあいいや。これか。三色か。まあ。チーのリャンマン、あリャンマン、リャンマン、何ね、チーはもう絶対ドラの急走が必要な、しかし急走2枚いる、お強い、お決め打ちですか。いや、それがね、一応ローワン持ってきてもリーチできるような形に一応したんですよ。で、絶好でしょ、これ。リーチ。お、すごい。すごい手でしょ、これ。I'm really glad I dropped that 4 early. まあな。で、一応な中筋になってるね、この数番が。2、3、あと1枚あるのか。うん。いや、これ、僕はこれは持ってくるんじゃなくて、絶対出ると思ってたんですよ。私が持ってる。ね、捨て牌がもう完全に。おっ、危ない。おっ、危ない。ローワンがね、もう見て、これで数番使える人いないんだもんだって。ここね、ここで数番でしょ、ここ。あ、まだもう1回ローワンか。数番使える人いないもんだって。E1 もない、E 数番もないし。あ、テパイ。押した。おお。おお。え、この窒素も薄いじゃないのこれ。窒素一枚通送が。いたー。ねえ。確かに。お見事。ムカつく。お見事。そういうことか。ほう。ありがとうございます。クリエイティブな9万チーでしたね。Yeah, I was really mad that I dropped the Q-mon early after it ended up Sanshoku shape, and I'm like, you know what? I need to cheat this because I'm not gonna get the last one. OK です。じゃあ、ジュンコさん、こちらスコアいきます。いや、なかなか面白かったですね。みんな最後まで分かんなかったですね。でも特にゲーム1、2、3、全部最後まで分かんなかったです。はい、来ました。はい、ということで、2日目が終わりまして、チームポンコツが首位奪還です。で、2位がチームザワースト 45.1、3位がチームアサゴマイナ 33.1、チームフジがマイナ 98.2、ここも差が65ポイントなんで、全然ワンゲームのトップラスで全く分からないですね。それでは、本日は以上となりますが、来週は皆さん今度はチームポンコツを引きずり下ろしてください。来週はないんですよ。